で不幸っていうのは、うん、不幸の定義ですね、うん、今は、各運命欲求に従った幸せの定義、うん、じゃあ不幸の定義をしますと、うん、不幸っていうのは無意味な努力に対する徒労感ですと、うん、しかし人間ここまで割り切って考えられる人は稀でしょうと、うん、誰しもがありますね、立場とか、うん、こうあるべき自分、うん、っていうのを勝手に設定して、うん、自分がその通りでないことに悩んでしまいますと、うん、もう胸に手を当てて考えてみましょうと、うん、まあ、さっきの保険の話でもそうですよね。というのはこの結局稼げないみたいな。そうですね、はい、保険の営業マンやってて、はい、自分のやり方で売れればまあいいけど、はい、いいですけど、そうですね、要はどこかに属していれば、うんうん、そのどこかに属しているやり方に従わないといけない、うんうんうん、そうですよね、うん、まあ、例えば、うん、母親なのに、うん、子供が可愛くないって思っちゃうとか、うんうん、教師なのに、うん、生徒を贔屓しちゃうとか、うん、私女なのに、うん、彼氏に命令口調で話しちゃうっていう不幸とは、自分はこんな人間のはずだとか、うん、こんな人間であるべきだとか、うん、まあその理想の人みたいなものとか、うん、こうあるべきみたいなものが、うん、多分誰しも設定していると思うんですね、うんうん、でもこういう無意味な努力に対する徒労感、うん、根本的な努力する方向が間違っているために努力しても幸せになれないっていうことが不幸なのではないかと、うん、違う流れの中でどんなに努力して成果が上がったとしても自分は嬉しくない。例えばその王様が学者の中で勉強で成功しても、その目立ってない部分ですごいって思われたとしても欲求が目立ちたいのであれば、それは決してすごい大発見しても意味がないってことですよね。目立てなければ、目立てなければ、この人は嬉しいは目立つことだから、だから大発見しなくても目立てれば OK ですもんね。そうですね、それにちょうどリンクすれば一番いいですけど、はい、でちゃんと自分の運命が分かっていて正しい欲求を捕まえていければ、その方向に努力を集中することが可能なのです、そういう運命とシンクロした努力はちょっと頑張ればすぐに喜びが発生して、またそれを原動力に頑張れるっていうこのサイクルが生まれる、そういう正のフィードバック、正しいフィードバックが発生しますと。ところが間違った努力の場合は、やってもやっても不幸になるばっかりなので、努力を続けること自体が難しくて、心の表面では頑張れねばって思っているために、自分は頑張れないダメなやつっていう余計な自己嫌悪までが背負い込むことになってしまいます、だから逆のことやりそうですね。逆のこと、こう例えばこう軍人と、はい、何でしたっけ、職人、はい、で軍人の人はこう一番勝ちたい勝ちたい、はい、で勝てない時になんか自分に足りないのはここだみたいな、反対のことを自分を見つめ直さなければいけないみたいな、見つめ直さなくていいってことですね、やりそうだなって二等兵を見ててっていうと、最近、あれなんですよね、まあ、答え分かんないですよ、はいはい、分かんないですけど、タイプこれからやりますから分かんないですけど、瞑想、瞑想は、僕必要ないかもしれません昔から言ってますもんね、瞑想無理無理ってやろうとする、いつもやろうとするじゃないですか、はい、やったりもします、真似てで瞑想無理無理っていつもなるじゃないですか、はい、なります。そういうところになるのかもしれないですよね、はい、だったら、もう、コツコツ動画を勝つために動画を考えて、レジュメ、動画で説明するレジュメを作ってた方が僕には向いてるのかもしれない、でそれで再生数増えた方が気持ちは楽になる、楽すっごい楽、喜びになる、はい、おっしゃる通りかもしれませんね、でこの不幸なルーチン、その間違った努力はさっさと断ち切ってしまうのが大切、そのためには運命を正しく判断しましょうと、で不幸になる原因っていうのは、運命に見合わない職業だけではありません、どういうわけか、人は
自分以外の運命へ憧れを抱きますと、うんうん、その単純に憧れるだけならいいんですが、うん、憧れのタイプになりたいと努力したり、うん、そのタイプだと錯覚したり、うん、慣れないと劣等感を抱いてしまうのですと、うんうんうん、そうなんですよ、はい、僕は、うん、そのやりたがるんですよ、うんうん、ひろゆきさんみたいなやつをやりたがる、やりたがるんですよ、うんうんうん、理路整然と論破したくなるんですよ、うんうん、無駄無駄、うん、これは恐ろしく無駄な努力ですと、うん、運命に逆らった無意味な行動と言わざるを得ませんと、うん、まずじゃあ王様について考えよう、うん、王様はいつも軍人に対して向けられますと、うん、つい情に流されて不利な取引を承諾してしまったり自分、うん、相手な不快な顔を見たくないばっかりに、うん、できない約束をして後で困ったりする自分、うんうん、こういう自分にとって成功している軍人は憧れですと、うん、なんであんな風に正面から堂々と自信を持って他人と交渉できるんだろうか、うんうん、他人の顔色ばっかり気にしてしまう自分が嫌だ、うんうんうん、と考えてしまうが、これは運命に逆らった努力、うんうん、王様には軍人の何が何でも上昇したいっていう欲求がない、うん、少しうまく立ち回って人から早く出世しても他人の嫉妬や陰口でしょげてしまうのが王様なんですと、あんなに強くなれたらみんなから注目され頼りにされるに違いないと考えている王様が常に勝ちたいと思っている軍人に勝てるわけがないと、それよりも根本的な欲求、人から注目される、好かれる、うんうんうん、好きになってもらう、うん、っていう運命に沿った努力をする方が、うん、あなたが求めるのはそこですよね、うんうん、勝ちたいじゃなくて、うんうん、好かれる、うんうん、羨ましいでも、まあ、ちょっと分かんないですけどね、はいはいはい、で軍事の場合は目の前の勝ち負けに振り回されて、うん、世の中の本当の仕組みが分かっていないとか、うんうん、社会のシステムの駒になるのではなく、うん、システムを超越した人間になりたい、うん、というふうに自己批判しがちです、うんうん、そして周囲に振り回されず、うん、もっと自分らしく生きたいとか、うんうん、レールに乗るのではなく、うん、自分の人生を自分で築きたいと考えますと、うんうん、これは軍人の優位にあたる学者への憧れが反映されている、うんうんうん、なんかそんなこと言ってる気がする。あ、まだはタイプ分かんないですけどそうですね、うん、はい、この、超越したいと思っても、うん、この軍人さんが気にしているのは、うん、社会的評価ですと、うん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 、どうしても社会的評価を優先してしまう軍人は、うん、勝ち負けや権威といった既成の価値観を、うん、一旦無視して、うん、新たな価値観を組み立てる、うんっていうのは、うん、最初から無茶な話ですと、うんうんうん、自分らしく生きてる人を見て無理に真似ても仕方がありませんと、うんうん、そんなことより軍事の欲求、勝ちたい、うん、挑戦したい、うんうん、っていう欲求に忠実に生きていけば、うんうんうん、効率よく、うん、正のフィードバック、正しいフィードバックで生きていけますと、うん、で学者の場合、うん、学者の場合は理屈ばっかりで情熱がない、うん、口先ばっかりで行動が伴わない、うん、という批判に弱いですねと、うん、ついもっと自分なりの信念や目標を持って、うん、生きていくべきではないか、うん、燃えるような恋をしたい、うん、とか、うん、似合わぬようなことを考えますと、うんうんうん、ドキュメント番組で丸々一筋うん十年、うん、なんていう職人を見ると、うん、強く憧れますと、うん、それは学者の優位にあたる職人への憧れですと、うんうん、しかし同じことをやり続けようとしても、うん、この学者タイプはどうしても興味が持てないと、うん、この丸々一筋うん十年には一番向いていないタイプですと、うん、そんな自分をダメなやつと感じ、どうして自分は本当に打ち込めることが見つからないのだろうか、うん、と自己嫌悪に陥ってしまいますが、うん、そんな欲求に逆らった考え方を捨てて自分の知りたいっていう欲求に生きていく方が幸せになるでしょうと、うんうん、
でまた職人の場合は、うん、他人に対する思いやりや心遣いに欠けるという批判に弱いようですと、うんうん、自分のことを人間のクズ、うん、ダメなやつ、うん、と考えたりしますと、うん、いつも明るくてみんなを引っ張っていく人間を見ると、うん、劣等感を感じてしまいますと、うんうんうん、自分もそんな人間になりたいと、うん、無理に明るく振る舞ってみたりもしますと、うん、でもそれは常に好かれたいって思って行動している王様に勝てるはずがないと、うんうんうん、職人にとっては、うん、周りを明るくしたり、うん、楽しませる人間になるのはできるようになりたいことの一つに過ぎないのです、うんうん、それよりも、うん、人間とはどうあるべきか、うん、男性とは女性とは、うん、どうあるべきか、うん、といった問いを突き詰めていくことの方が、うん、運命に逆らわない幸せなのですと、このように各タイプには各タイプなりの本来の運命とついつい憧れてしまう運命があります、うんうんうん、なんていうふうに書かれていてですね、はい、皆さんいかがでしょうかと、うん、岡田さんの本を読んで4タイプの欲求の偏りって性格の層の下の層でかつ人間の本能よりは上の層だと知って腑に落ちましたという今時々さんがおっしゃったのはですね、岡田敏夫さんはですね人間の階層というのを言っていて、うん、我々人間というのは、うん、外面というのが、うん、第一層というのにキャラ、まあ見た目ですね、うんうん、外見キャラがあり外見見た目というのがあり、うん、その三層っていうのは行動や習慣とか、まあ、教育生い立ち、うんっていうこれは内面ですね、うんうん、で属性性格でこの今申し上げた、うんうん、4つのタイプは、うん、この6層にあたるもの、うん、欲求の偏り、まあ、魂ゴーストなんて書いてあるんですが、うん、ゴーストっていうのは、まあ、漫画でアニメでいう広角機動隊ですね、うんうん、何かが心の中でささやくもののことをよくゴーストって言ったりします、うんうん、あと第7層っていうのは本能が人間の共通、うん、なんでこれ下からやった方がいいですかね、うん、いやまず本能があるが、うんうん、その上にこの欲求というものがあり、うんうん、その欲求を満たすために性格があるんでしょうね、うんうんうん、この欲求を満たすために性格を作り上げる、うん、その上に、まあ、日本人、うん、日本の文化、うん、で周りに日本人がたくさんいる、うん、っていうものがありそのフィルターを得て行動とか習慣が出来上がっていく、うんうん、でそこに親が、うん、同じものを持った親が、うん、教育とかを、うんまあ、施す、学校もありますよね、うん、まあそれでおべべを着せられ、うん、まあ貧乏金持ちで着せられる服が変わり、うんうん、できる表現が変わり、うん、キャラが出来上がる、うん、っていうところなんですかね、うん、っていうので腑に落ちたと、うん、本のおっしゃる通りだと思いますと、